声を出さなくても脳波だけで会話できる技術がついに登場。カリフォルニア大学バークレー校の研究チームが脳波を読み取ってリアルタイムで文字に変換する AI を開発した。 AI が脳の言語の電気信号を解析して思ってるだけで言葉を文字化できる。精度は約 80%。 この技術、まず狙ってるのは ALS や脳卒中で話せなくなった患者の意思疎通。声を失った人が声を取り戻せる。2024年ネイチャーニューロサイエンス誌に掲載。今後5年以内に実用化を目指してる。脳波で会話できる未来、楽しみそれとも怖い？あなたはどっち？コメントで。